今日は10月1日午前7時10分です。去年も撮影してたと思いますけど、今年初めてのレンコンのがら切りですね。こういう枯れた茎を今切ってます。で、あっちでお袋がレンコン掘りしてます。まだちょっと私の掘り方じゃダメなのか、まだ自分が掘るということですので、お袋に掘ってもらってます。ちょっと私の掘り方は気に入らないのかなんか知りませんけど、まあ元気なうちにはやってもらったらいいですね。よいしょ。ちょっと少し撮影します。こんな感じで切っていきます。うちら辺は白石のように水を溜めたままっていうことじゃなくて、こういう風に、乾かして、そして掘りますので、まあ白石のよりも手間はかかりますね。でもやっぱりあっちのレンコンはやっぱ水っぽいでしょうけど、こっちのはやっぱコリコリして美味しいというような声もありますので、やっぱり、本来のレンコンの味はやっぱりこういう掘り方した方がレンコンの味がするんじゃないかなと思いますけど、なんか四国の辺でもこういう風なやり方でやってましたね。はい、ちょっと撮影中断します。終わってももう少し撮影します。はい、切り終わりました。ガラとこの草ですね、ちょっと切りました。はい、そこまでですね。そこからとそこまで、実際のどっち側だったかな、実際のうちのレンコン田はそこからそこまでなんですよね。こっちは枯れてるんです。じゃあそこまで。はい。もう横ば。キャルキャル。はいはい。どうぞどうぞ掘ってください。はいよ。掘ってください。ほら、ちょっと撮影する気掘らんね、ほら。撮影する気掘らんねって。撮影する気掘らんねって。掘ろるところは、はい、こういう風にして掘りますって言うとはほら。こっちが向こうより深かって言ったつかな。向こうより。あっちが深かったね。こっちも結構な深くなっとる。地表から30から50センチ下に入ってるんですよね。だからそれまで泥を取って、その目の位置を見て、ああいう風にして出していくわけです。ちゃんと解説はしてやろうって。うちの袋はまだ馬力がありますので、半日はまだまだ掘れるということで自分で掘ってます。あ、出たね。なんで出たすば取らないかんね。長かったらこれはあんまり大きくないですね。
ここもちょっと入り口があるんですよね。ちょっと通路みたいな。ここの草木ですね。はい。だから6時45分頃に出てきて始めたから1時間半ですね、トータル。はい、くらいかかりました。はい、私は帰ります。他の仕事をします。はい、そういうことで、撮影は終了です。